ドロレス川流域図マクフィーダムドロレス川はアメリカ合衆国のコロラド州とユタ州を流れる川。コロラド川の支流、長さ241マイル、流域面積4574平方マイル。ドロレス川はコロラド州、ドロレス郡、サンミゲル山地のアーモサボン付近のチンキャンボン地と呼ばれる場所から始まる。水源の位置はサンフアン国立森林内。 リザードヘッド峠から南に5マイルほどである。川は南西へ流れ、リコを通りウエストドロレス川が合流する。モンテズマ郡、ドロレス付近でマクフィーダムによりマクフィー湖が作られている。マクフィー湖から先、川は再び、ドロレス郡に入り長さ40マイル以上深さは、平均1100フィートのドロレス川峡谷を流れる。エグナー付近で、サンミゲル郡を横切り、 モントローズグミへ入る。北へと流れる川は、パラドクスバレーを横切り東からサンミゲル川が合流する。メサグミへ入り北北西へ流れて、ゲートウェイを通ると西へと流れて、ユタ州に入る。グランド群内、モアブから上流に30マイルほどの場所でコロラド川と合流する。ドロレス川は、サンタフェからの1765年の探検の際に、 ジュアン・マリア,アントニー・オリベラによって探検されおそらく命名された。ドロレス川は小さな船なら、サンミゲル川との合流点からコロラド川との合流点まで航行できる。しかし、川は大規模に考えに使用されていて、水量の少ない都市には航行不能となる。ありがとうございます。